はい、じゃあ続きいきます。はい、激震フリーザ編なのかスーパーサイヤ伝説編なのかちょっとよくわかりませんけどもね。はい、行きたいと思います。とりあえずはカードね、一通り揃えました。 HP 回復、 KI 回復系、はい、全部また、はい、買いましたね。蛇姫も揃ってるし、ちょっと回復もあります。回復カプセルもあるね。 OK、 よし、これで、はい、行きます。あと、まあ、特にどうだろう、なんか手に入ったかって言ったらそうでもないけど、この辺どんどん使ってった方がいいのかな。はい、これ何 Z ポイントが15増か、まあ、ご飯にも使ってやるか。修行の石、うん、いらんな。これどうなんだ、ご飯カード、いや、スキルがさ、ちょっとね、今んとこ全然追加してないんだけど、どうなんすかね、このままいけるのかな。ちょっとわかりませんけど、よし、行こう。まあ、とりあえずね。もう一回マップ確認。宇宙船に戻らなきゃいけないから、北ですね。はい、ここ。これがスーパーサイヤ伝説を踏襲してるんであれば、おそらくこれ戻ったらね、またボス戦になる、と思ってます、僕的には。はい。なんですが、まあまあまあ、一回ね、行ってみないことにはなんとも、わかりませんので行きましょうか。なるべくこのカード、強いカード揃えてますんで、ここ、あれだね、使いたくないな。敵出てきたら、逃げ回って進んでいってもいいかもしれませんけど、悩むな。悩むね。これ、Z でいいんだけど、防御1だからな。だったらこっちの方がいいかなっていう気がするよね。行きますか。多分、バトルなると思うんだよな、これ。はい、行きましょう。ほらー、もう、ドドリア課長が待ち受けてる、これ。Z 戦士が到着すると、宇宙船はドドリアに破壊されていた。うわー、ブルマー、ブルマさん、ん？てめえ、さっきの、そうか、てめえらの宇宙船だったか、残念だったな、ここで死ね。あー、もう、死ね、言われましたけど、また。ねえ、これね、部下連れてきてますけども。じゃあ、行くか。あ、そうそう、なんかコンボ技は覚えたんですけど、まあいい、後で紹介するか。この曲は激震フリーザ仕様だよね。拡散エネルギー派連打でいきますか。ちょっと待って待って待って。そういえば最長老のカード、そうだ、取ってこなかったな、忘れてたな。バトルスーツとかこの辺使ってもいいような気もするけどな。重い道具とかもこれどんどん使っていった方がいいよね。ブリーフ博士、ブリーフ博士も使おう。スカウターいきます。はい。あー、もういきなり必殺技使ってくるよこいつ。大丈夫かな。 OK。いやー、ちょっと最長老がね、難易度が不安。まあまあ、それでもやるしかない。必殺技紹介する。これも使ってもいいのかな。どうなんすかね。ヤジロベ、ウミガメ。まあ、特にどうこうってのはないっすね。行きましょう。この動画一本使ってでもいいから、確実にドドリア課長を倒したい。拡散エネルギー派。動き止めたいんだよね。あ、これこれ、下のあの、白い字、木の解放ってやつ？これがなんかね、はい、動画にしてたっけ？してなかったと思ったけど、はい。覚えたんですよね。なんかカード集めの最中に。多分動画にしてなかったと思ったけど、ちょっとその辺曖昧なんですけどね。前回動画からちょっと日数空きましたんで。じゃあとりあえずこの辺倒していくか、先に。必殺技使ってもいいからもうどんどん倒していきたいっすね。早期弾。で、天津飯はちょっと待ってくれよ。チャオズで動き止めます。超能力。そしてナメック戦士。いや、若者はいいや。若者は、KI 使わなくてもいいから。わあ、防御 Z だ。いや、いい、いい。それでも落とせ、落とせ。よっしゃ。確実に1体ずつ落としていけ。
さあドドリアが必殺技打ってくる前に超能力で動き止めたいんだよね。え、来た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 、オッケーオッケー、よし止めた、オッケーオッケー。まあ早期弾使うまでもなかったけども、それでもオッケー、一体は落とした。ドドリア課長の動きは止めた。もう一回いけ、拡散エネルギー波。どうしようかな、チャオズでまた動き止めるか、もう可能な限り動き止め続けるっていうね。そうしますか、そうしますか。魔線香、魔線香いこう、魔線香、ヤムチャ、まあヤムチャ天さんはもう適当にこの辺攻撃してくれ、防御高えな。まあまあいい、それでも一旦で一体落とせ。また必殺使ってきてるこいつ、ドドリア課長。もうね、技のデパートだね。ちょっと動き止めようぜ、チャオズ頼む。あーやべー、先に撃ってきやがった。爆発波だ、やばい、全体だ、食らうね食らうね。食らったね、やべー。ちょっと待って、でよもうチャオズ狙われるな本当に。よお前よ、もう絶対分かってるよね。あ、俺に超能力来るって、なんかこうもうバレてるんだよこれ。もうさあ生き返すか、神様もう一発で生き返すか。どうすっかな、蛇姫、ヘビ姫、いやだってな、KI まだ使ってないキャラクターもいるから、ヘビ姫使うのもったいないよな。でもね、全体回復したいんですよね。ヤムチャもやばいっしょ。いや、生き返そうか。一発で生き返す。チャオズはもう一発で生き返す。で、あとはこの辺でちょいちょいちょっと回復してやるって感じでどうだ。120でちょっと不安だけど、まあまあいいか。さて確実に落としていくぞ、ここ拡散エネルギー派でいきたいけどダメだな、動き止めたいからな、動き止めたいんですよ。まあどいつもこいつもって感じだな。で若者エネルギー波でチャオズで動き止めてくれ。やばい、ヤムチャが落ちる、くちょっと待って、お前技どんだけ打ってくんだよ、お前どんだけ技打ってくんだ、本当に技のデパート。し動き止めろ、よし次のターンはとりあえずこいつ1回は攻撃封じた。いやーやめちゃ落ちたな。まあ持ってる回復技、回復アイテムか、あご飯、あご飯いいんだね、回復アイテム全部使ってでもちょっとやめちゃ生き返らせよここ。あちょっと待って、これでも生き返んだよ、お化けで。これではもう生き返は生き返る、 OKよこれで140。あとはクリリン、あとは、まあこれでいってもいいけど、いやでも不安だな、もう一個ずつ使っていくか。よしよしよし、これでいこう。さあこっからは技使っていきますけども、いきますけども、魔候補木の解放行きたいよね、木の解放行こうか。54だからさ、紀元山も行けるんだよね。オッケー、木の解放行こう。あれだよな、木を解放しろってやつだよね。どうすかな。どうしましょうか。早期弾、天さんは普通に殴ってくれ。若者、ナメック戦士行こうか。さあ、動き、また止めよう。オッケー、お防御2だ、ここチャンス、ここチャンスよ、はい。さあそして
3人のエネルギー派67。なかなか勝てえな、ドドリアさん。もうすごいよね、このドドリア課長のこの、形相たるやね、もう、数々のプロジェクトをこなしてきた課長さん。おぉ、結構食らった。やっぱりね、連携技強いよ。あー、またチャオズ狙ってきやがった、こいつ。動き止めろ、止めろ。オッケー。またチャオズだよ、これ。ほんとね、なんなの、こいつ。チャオズのこと好きなの、これ。なんなんだ、これ。亀仙人。チャオズ。オッケー。で、チャオズはもはやダメだな。もはやダメだ。ちょっと待って、待て。ごちそう。ごちそうをチャオズの口にぶち込む。オッケー。ちょっと動き止めよう。一番この攻撃力弱いやつでもいいから、足りるな。オッケー。足りる。ナメック選手はもう打てないからな。うん、エネルギー派でいくか。ちょっと待って、天津飯は、指針の元気候補でいこう。よし。あ、待て。でもな、連携技もいいよな、やっぱりね。連携技が、いいな、魔候補と、うん、エネルギー派。ちょっとなかなか強かったからね。こうして、指針の元気候補いこう。よっしゃ。さあ、1500ぐらいまで行きたいな。いけるかな ?89。まあ、食らった。1500厳しいか。これがどんぐらい入るかによる。いけ。いやー、59。ちょっと厳しいか。1600ぐらいか。まあ、やりましたね。紀炎山一発撃ちたいよね。紀炎山一発撃って、いやーってなるとダメか。ご飯の流派がないんだよね。ご飯の流派がないから、まあ先行したいけど、魔法法でいくか。また魔法法かよって感じだけど、紀炎山よりだったらやっぱ、コンボ技の方がいいのかな。でもね、一人分の行動ができなくなるって考えると、って感じだよね。ローガフ復元、気の合う二人行こうか。気の合う、こっちは無理かな。こっち無理なんだね。オッケー。気の合う二人。そして、天さんはこっちの、あー、チャオズ。いや、一旦我慢するか。オッケー、防御2だよ。ここチャンスよ。いや、射剣を食らった。結構食らったぞ。さあ、紀炎山一発。71。まあって感じ。おっしゃ、いいよ。ここはチャンスだ。1300。うわー、また必殺撃ってくる。こいつ必殺バック撃ってくるんだよ、これ。うわー、ヤムチャ落ちた。何回落ちるんだ、ヤムチャ、お前。くそー、でんで2枚にカリン様。いやー、どうしよう。どうしようか。生き返すとなると先頭。一発生き返すとなると先頭。先頭だけど、亀仙人を一回使うか。亀仙人一回使っといての。で、もう一回、お化けでいこう。お化け。よし、これで生き返した。これで生き返したぞ。シェンロンもあるから、まあ、奥の手的には、奥の手はね、まだあるんだけど。さあ、こっからだよな。もうちょっと回復しておきたいな。気合は結構使った。結構使ったからね。蛇姫行こうか。蛇姫か、回復カプセル、まあ、蛇姫で行こうか。よし。これだけあれば、一旦は耐えられるでしょう。あ、ちょっと待って。チャオズの敬愛がない。チャオズの敬愛、回復しとこう。敬愛回復。ごちそうで足りるかな？足りる。オッケー。ね、一番攻撃弱いやつでもいいけどな。いや、ダメだな。こっちで行こう。違う。超能力。よし。あー、ご飯の枠が多いもんね。ご飯のさ、流派が多いんだよな。だったら、こうして、
なぜか気の合う二人で行こう。なぜかね、なぜか気の合うっていう。よし。お、防御1。防御1だぞ。いや、じゃあ俺は204。食らった食らった。さあ、そして動きを止めろ。こいつまた技、枠だもんね。技使ってくるところだったんだけど。オッケー、一回行動。さあ、そしてまたチャオズで動きを止める。ずるいね、これね。ごちそうもう食わせるだけ食わせて、もうチャオズがね、もう食えねえよって言ってるかもしれないけど、そんなことは知らんのよ。はい。もう僕体育会系ですからね。お前食えって言われたらね、もう絶対食うしかないですからね、もうこれね。間がないから、後半は必殺でいこうか。魔線香。まあ、魔線香、魔線香だな。もう連携できたいんですよね。連携できたい。どうすっかな。クリリン。紀元山あと1でできるから、ちょっと温存しとくか。老化夫婦犬で若者が、また気の合う2人で行く。天津飯必殺行こう。いやー、気候砲だな。気候砲しか撃てない。超能力。よし、行け。よらー、142食らった。オッケー。オッケー、オッケー、オッケー。よし、やっぱ一人の技よりだったら全然効くか。まあでも、どっちも良し悪しありますよね。二人分でこのダメージって思えば、まあ、あんまり、まあそうか、足りないかな。まあでも、実質あれだもんね。エネルギー消費ゼロで打てるから、この辺はね。このなんだっけ、気の合う二人とか気の解放とか、その辺は、まあ、助かる。よし、ちょっと待って。HP がちょっとね、また不安なんで、蛇姫。なんなら蛇姫2回使ってもいいぐらいじゃない？車の母く敬愛、あと敬愛、だよな、医者。ほんの少し回復できる。一人か。いや、蛇姫でしょ。OK。ここ連打、もう一回使ってもいいかな。いやー、ちょっと我慢しよう。ここ我慢しよう。いやー、ドドリア強いよ、これ。まあ、先行打つよりだったら、いや、打とう。まあ、先行打とう。魔線香、紀元山、老化夫婦犬の、はい、これで気の合う二人発動。チャオズで動きを止めたい。オッケー。動き止めまくり。二回攻撃してきますからね、このボスキャラは。だから一回だけでも止めれば、全然また違うんで。よし。いけ、防御3だぞ。割と薄い。よっしゃ、いったー。オッケー。おっと、ドドリア課長の表情が歪む。よーし。オッケー、471。さて、こっからなんすよね。どう攻める。チャオズの敬愛がまたなくなってしまった。ごちそうもない。ブルマの母を使うかな。いや、プールだな。オッケー。あ、1足りね。1足りないけども、オッケー。さて、どう攻める？まあ、あとコンボでいくか。魔工法に、魔工法に、これでエネルギー派で機能解放。あとな、ね。やっぱ気の合う二人だな。気の合う二人に頑張ってもらいましょう。天津飯は、まあエネルギー派でもいいん、あ、いやいやいや、待て。こっちだな。あー、ちょっとね、若者でナメック戦士行ってもいいっちゃいいんだよね。超能力。よし。防御薄いぞ。オッケー、食らったー。食らってる。よしよしよし、いいぞ。オッケー！ 180 まで来たぞ。
オッケーオッケー。意外とカードさえ揃えればって感じだね。動きを止める。ずるい。ずるい？ずるいですか？ずるい。知らねえな。なんと言われようと。勝ちゃいいんだよ。勝ちゃ。回復しとけ。ずるいと言われようが。ご飯に関しては連携いけないな。まあ、後方で行くしかない。ちょっと待って、チャオズでまた動き止めたいけども、これで止める。まあ多分もう結構追い込んでるんで、ダメック戦士でいいんじゃない？まああと適当だけども、適当だけども、いや、こういう使い方しない。こうか。こっちの方がいいんじゃないかな。どうしようかな。早期ダウンしたいな。早期弾打ちたい。危険弾は打てない。カメハメ派だ。早期弾。よし、これだ。156、これで削れ。よし。OK、45。さあ、押せ押せ。23、あんまり効かねえ。防御がね、硬いからね、こいつ。星6じゃない。関数字の6か。22、もうちょっとだぞ。これで決めろ。決めてくれ。よし、決まれ。54以上。うわー、残した。オート、オッケー。チャオズで決めたぞ。よしよしよし。いやー、これ経験ってすごいね。ブリーフ博士の効果。オッケー。レベルアップ、レベルアップ、レベルアップ、レベルアップ。オッケー、オッケー、オッケー。流神中伝でオッケー。ブルマさん、仇を撃ちました。ちょっと、人を勝手に殺さないでくれる。オッケー、生きてたね。ブルマさん生きてたんですね。それよりも宇宙船を壊されてどうするのよ。もう帰らないわ。とにかく、ここはもう危険だ。逃げよう。天津飯が喋ったね。お、来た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 。悟空パート。一方、地球で入院中の悟空は？どうじゃ悟空よ。神仙人の悟空の、ん？神仙人が悟空の見舞いにやってきた。カステラ持ってきてんだよね。ね、確かね、これね、カステラ。うん。で、あの、看護師さんのケツを触るっていう。実は先ほどブルマたちから連絡が入ったのじゃが、ナメック星にあのベジータもやってきたらしい。ベジータの他にも奴の仲間が何人もおるそうじゃ。しかもそのうちの何人かはベジータを超える気を持ち、ボスのフリーザというやつは、桁違いの気を持っているらしい。はい。その時、ノストルディア二郎兵衛が病室に入ってきた。よう生きてたが、やっと先頭が出来上がったんだ。カリン様がよ、おめえに全部持ってけってよ。オッケー。来た、復活。矢次郎兵衛に先頭をもらって、悟空は元気いっぱいになった。サンキュー、待ってたんだ、この時を。俺はナメック星に行ってくる。そう言って悟空は病室を飛び出して行ってしまった。あの窓から飛び出るやつだよね、これ。悟空は早速宇宙船に乗ってナメック星へ向けて飛び立った。ブルマの父ちゃんにオラが子供の頃乗ってきた宇宙船をここまで改造してもらったのはいいけど、ナメック星に到着するまでにベジータを超える気を身につけなきゃ なんねえ。ブルマの父ちゃんにつけてもらって100倍までの重力を発生できる装置で。うんと修行しないと何倍もの海洋圏に耐えられねえ。こうして悟空は超重力の修行しながらナメック星へ向かうのだった。オッケー。やったぜ。ついに悟空パート。はい、ちょっと能力見てみます。レベル13。はい、まあ、特にどうこうってのはないですけど、はい。まあ、引き継いでますよね。はい、あの、強襲サイヤ人編から、サイヤ人の血、鋼鉄の拳、Z 選手の絆、追加スキルはなし。どんどん追加スキル、つけてってやった方がいいのかな。ちょっとわからないけどね。でさ、これさ、お知らせ、時の間にて、いや、あーっとね、小カメラ。これ全部ぶっ込んだらダメかな。ダメか、教育経験上レベルアップ。基準レベル15。はい。悟空。これ全部ダメかな。どうすか。いや、でもやっぱ基本ご飯、悟空到着するまでご飯動かさなきゃいけないから、ご飯にぶっ込んだ方がいいのかな。次のレベルまであと4587。いや、どうすかね、これね。いや、まあ行くか。OK。13から一気に17まで上がったぞ、これ。
いや、もう無理無理無理。もう無理だから。はい。もう一気にレベル上げましたね。あとは、なんかカメハウス。ZP を使用、消費して Z 選手パワーアップさせる。ちょっと使おうぜ。はい。悟空。どの能力をアップさせるか。気合上げたいけどね。攻撃力も上げたいところではあるけども。攻撃力上げるか。最大3。62をアップ。150消費ごとに1アップ。最大スチャー3。はい。OK。よし、だいぶ強くなったんじゃない？これで。どうですかね。さあ、まあまあいいや。とりあえずカードを使いながらじゃない、補充しながら進んでいく形になるのかな。はい、ついに悟空パートになりましたけども、なんかやっぱり激震フリーザとちょっとマップ違いますよね。なんか青いな、これまた。ご飯たちが向かったルートとちょっと違うのか、ちょっとわかんない。どう進んでいいのかわかんないね、これね。でさ、これこの修行マスに絶対止まるのかな。あ、でもそれっぽいね、止まるのかな、これだね。そっか、修行マス経由で進んでいかなきゃダメってことか。 OK、 わかりました。じゃあ次ね、この悟空パートやっていきます。今回はここまでにしておいて、はい、次回ね、悟空パートやりたいと思いますんで、もしよかったらまた見に来てください。はい、じゃあとりあえず今回はここまでです。ご視聴ありがとうございました。